はい、黄金戦小堂でございます。今日なんですけども、有田奈さんディアス取られたってことでやっぱ南別っすよねっていうことで、ディアスチェックと、美咲くんゲットできましたので美咲くんチェックしていきたいなと思います。さあ、最後超フェスで翼くんが出るかどうかというところなんですが、一通りまず日本パ自分の日本まあちょっと自頭は多分赤井くんとかあるんですが、絆42というところまで形成できるようになりました。はい、フェスベース使ってね。で有田さん 42.5、 なるほど。でやっていこう。とりあえず今日はステを中心に見ていくという形にしたいなと思います。普通に打つ普通に触れまってきた守備値を見せてくれたのね。美咲くん守備突してないです。28000なので、能力上限すれば3万くらいのパスカットになるのかなというところですね。ちょっと3万だと心もとないかな。さあ来ます、ディアス。いろいろやってくれるのかな。低い、あーなるほど、松山くん低く行けるからね。あ、バウンティング積んでる。42000、すごい。42000の飛行機これ取れんのか。ちょっと遠いけど、あ、遠くもないか。このシュートをゴールにぶつかる。いきなり42000。なるほど、松山とディアスで組み合わせていくのか。さあ、若林くん来た。理想の38838、38838、フィジカル方面です。480、これは SGGK で止まるっしょ。40周年で止めさせてくれ、頼むよ。飛行機得意だから、得意。あー SGGK 次が怖い。あー高くなっちゃった。37000、積んでないんですよね。37000なんだ。37000、37000、37000、37000。どうだろう。34000、あー34000の558。ちょっとどうだろう。ちょっとどうだ。34000の500。翼くんがないとやっぱフェス岬かな。いや悩むな、せっかく取ったんで少し使いたい気もするんだけど。これの大得意、さあ大得意だぞ。初段からカリウサスはの抜ける数値トーマチックのはず。トーマチックこれからね上がると思います。あ、上がってるかな、どうでしょう。さあアニメーションは普通、ブレ玉がよし止められる。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。はい、低いゼロ距離。このシュートをゴールにぶつかる。さあここリンクリ入っちゃいそうかな。よし、来い。さあ44000、上竹4万4000得意乗っての480。これもう、Z の方がいいかな。いやでも捨て的に勝って全力つける SGGK でまだいけると思うんですけど、どうでしょう。さあ銀対銀、あちょうどいいっすね。どうでしょう、これは止めてほしいぞ。あ止めていく、止めていく。 Z お来た、37558。ずっとここは構わない。さあ37000の558の大得意。さあこれどう、これ止められたらさすがに、さよならするかもしれない。いやなんか微妙だな、合ってるかな、合ってるよね。さあどう、ちょっと距離はあったんで3万6000くらいまで下がってると思いますが大得意です。あーちょっと待ってよし、これはダメかもしれない。この子
本当に美咲くんだよね。え、ちょっと待って、チームスキル、よくあるチームスキル。大丈夫だって、これランクマのデッキだもん。そして絆42、フォーメーション日本欧州フィジカル合ってるぞ。これは衝撃だな。カデューサス抜けなかったら他のキャラクターも抜けないぞ多分。高い、37,000。ここはもう固定されましたね。34,558。いやだって普通に掛け算して6,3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 6,
受けて立つぞ。99にしてるよね。890なので、ちょっと削れてる状態ですかね。あっ、リンクでいた。それでも抜いてほしいんだけど。おお、ちょっと待って、本当に無理なのかな。大得意、ちょっと待って、これはさじっと33,000ビクトリーの、これちょっと勝負してみたいな。さあ、ジトー君止まるのか。ジトーやっぱりダメだ。そうだからジトー使いたくないんですよ。これね、あれでも勝手に取れないんで。さあ最大値きますね。神の手、神の手使ってきた。届かないか。見せていく。ハンドだから、ハンドだよ。46,000、38,617。これさすがに Z でいってみたいなと思います。さあ、ディアスの最大値、絆は同じぐらいですね。さあ、ディアスの最大値いきます。得意なので諦めない心、最大値きてます。俺の魂のプレーを見せてやる。あー、取りに行く。あれ、もう絆が近しいと、あれ、お互いがお互いであれってなってると思うんだけど。さあ、ディアス、さあ、高い。まだよ、46,000の状態は続いてますね。ちょっと美咲くんショックだな。おミラクルオーバーヘッドイベント教習見せてくれる。得意はないです。46,000、38,000。これ Z 使わないと無理そうなので Z 使ってきます。威力は490なんだね。さあ、これ Z 止まるか。頼むよ。俺の魂のプレーを見せてやる。魂だすごい。これで全力溜まるんじゃないか。ねえ、高い。またこれアルティメットスカイダイブじゃない、ハイスピードトレゼンスカイアルファ積んでないと厳しいっすね。美咲くんのフェス美咲の予備がないんですよね。自分はこれはもう思い切って移植してしまうか。打てなくなっていく。やばい、ラスト400、ラストかな。これラストピョンかもしれない。いけた、ラスト205。スタミナが軽いのはいいところ。34,600、ラストです。フォーしてくれた、よかった。ありがとうございます。これ止まったら、あ、銀クリ、これ止まったらいいかもしれない。いや、キャラクター的にね、もうこれいいんですけどね。でも倉庫版になっちゃうもんね。この美咲くん、この動画見てみんなどう思うかな。オフェンス込めにしたら入るとかはあるかなと思うんですけど。ああ、端から入らない。最後の最後まで入らなかった。これはやっぱ移植用かな。はい、というわけで散々ゼロ距離で打たせていただきましたが、
以上のような結果で検証は終了したいなと思います。相田さんの方は絆 42.5、 自分は42まで上げてましたので、決して、ね、絆差が大きくあるわけではなくて、環境の中でよくあるパターンですので、まあ、これが現実かなと。そして下流札抜けないというのは結構致命的なのかなと思いました。はい、まあ、技剥がしとかブラボとか結構使っちゃったんですけど、まあ、これ全部剥がして改めてねちょっと確認をしていきたいんですけども、煙突の方はやっぱりシュートとパワーしております。能力に関しては全力ゲージアップなので、まあ、全力ゲージが上がるキャラクターとしては、まあ、非常にいいのかなと思います。さあ、そしてコンビネーションの必殺技威力とホットライン翼、自動パスカットあるっていうところが魅力的かなと思うキャラクターと、パラメータダウン耐性 4.5 ありますので非常に、いいキャラかなと思うんですけど、これシューター以外だと使いどころが少ないかなと思って、まあただパスでゴールデンコンビとかで崩すって言ってもフィジカル面若干不安があるので、ちょっとねそんな感じです。はい、まあ、トーマチェックの結果も受けてもそうなんですが、絆で掛け算でブーストするとフェス岬の方がブスプがやっぱあるかなと思いますので、ちょっと何日か悩んで、まあ、8月にもね岬くんのフェス来ます、あの潜在来るので、まあ、トータルでどの岬くん使っていくかっていうのは少し検討しなければいけない事案かなと思いました。はい、正直ねこんだけ打って入らないということは多分普段でも結構苦戦するんではないかなと思います。というわけで、いつもご視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。